ひろしのぼっちキャンプ。夏がパッと終わってもういきなり冬だね。冬の初めの信州へ一人ぼっちのキャンプに出かけます。空も広い。良い年でありますようにということで、はい、幸せを願う火打ち石、そしてお腹を休めるあったかお鍋。あらお上品。1月10日夜10時放送、お楽しみに。